3月の7日生まれのももちゃんです。一緒に寝てるのはママでもなんでもないんですけど、また今日もももちゃんケージから脱走してきました。やっぱ体が細いんですね。で、脱走してきてお部屋をうろちょろして、ももちゃん、大人のももちゃんにくっついてます。まあ、あの朝は、室温 25.4 度。すいません、風邪ひいてるもので声がおかしいですね。部屋の温度は25度超えてるんですけど、やっぱり電気座布団がいいみたいですね。あったかいところで寝てます。ももちゃんもやっぱりちょっと寒いみたいで、電気座布団の上で朝早くから寝てましたね。シンガプーラには電気座布団が必需品です。